はい、さあこんにちは。竹虎4代目です。さてですね、今日は鈴竹の手提げかごです。皆さんがよくご存知の鈴竹市場かごに比べて随分細かい編み込みじゃないかと思います。これね、ちょっとワンランク上の手提げかごなんです。今回これ随分前にご購入いただいたお客様から帰ってきたんですが、やはりこの持ち手のね、このジョイント部分って傷みやすいんですよね。ここが1箇所。そしてこういったカゴで一番傷みやすいのはやっぱこの底のね、1、2、3、4とこの四隅がね一番傷みやすいんですよ。この持ち手の部分なんかもね、新品の時から言うと随分と風合いが深まった感じになっています。この鈴竹の竹肌もね、これもっと白っぽい感じだった鈴竹がやっぱり長く愛用していただくうちにだんだんとこう飴色っぽくなってますよね。使えば使うほど風合いが深まり、手放せなくなる竹かご。またですね、綺麗に手直しをしてお客様のお手元に届けたいなというふうに思ってます。あれだけ傷んでいた手提げかごバッグがまるでどうですか皆さん、新品のようになって帰ってきたんです。この四隅のですね、1、2、3、4とこれね、それぞれ綺麗に遠出かかってね、しっかりと補強されてます。高知県ではね、こういった鈴竹がないので、ここの補強にはね、白竹を使いました。で、見てください。この辺のね、ひごが全部弱ってたんで、鈴竹の代わりに似た色目の白竹を用意して差し込んでます。で、この持ち手なんですが、持ち手もね、ずいぶん傷んでました。針金と刀身でこの芯を作るんですけどね、その中の芯だけは残して、あと全部これ刀ね、綺麗にこれ全部巻き直しました。でも巻き直してもね、まるで最初からこんな形じゃなかったかなみたいな仕上がりになってます。いやーほんとね、これだけ綺麗にね、新品のようになったらね、これ見たお客さんがさぞ感激してね、大喜びされるんじゃないかなというふうに思います。これはもう捨てるしかないなぐらい傷んでいたとしてもですよ、手直ししながらまた20年30年長く使っていくっていうのが竹製品のいいとこなんです。一日も早くお客様のお手元にお届けして、もうほんと喜ぶ顔が見たいなというふうに思ってます。バンブーノーライフ。最後まで動画をご覧いただいてありがとうございます。グッドボタン、チャンネル登録よろしくお願いいたします。